はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回はですね、ふくらはぎ痩せに関する動画になります。ふくらはぎをね、補足したい人はぜひ最後まで聞いてもらえたらと思います。まずですね、ふくらはぎのタイプが2種類あります。でーん、このようにですね、ふくらはぎというのは2種類のタイプがありまして、基本的にはアキレス腱が長くてふくらはぎが短い、もう一つはアキレス腱が短くてふくらはぎが長い、この2つのタイプに分かれます。で、このタイプの場合にですね、アキレス腱が短くってふくらはぎが足首から膝までの間に半分ぐらいふくらはぎがあるよっていう人は、もうこの人はすごく筋肉が大きくなりやすいので、ふくらはぎを鍛えたらね、 100% ふくらはぎは細くならないです。なので、この人がね、しっかりふくらはぎを細くするためにはアキレス腱をね、しっかり伸ばさないといけません。まあ、後ほどね、アキレス腱伸ばすのをやっていくんですけども、まずアキレス腱がしっかりね、伸びて柔らかい人は、例えばふくらはぎがね、筋肉が大きい人でも、アキレス腱が柔らかければ、歩く際に、直にね、ふくらはぎに負担がいかないんで、アキレス腱が少しクッションになってくれるんで、まあ、ふくらはぎがね、太くなりにくく、細くなりやすい状態にできます。で、もう一つの方は、アキレス腱が長くてふくらはぎが上の方にある。まあ、今日はちっちゃい人。この人はね、例えば走ったり、ふくらはぎを鍛えても、ふくらはぎがちっちゃいので、大きくならないです。こういった方はね、まあ、生まれ持ってラッキーな方なんですけども、まあ、ふくらはぎがね、いわゆるもう細い。足首から少しずつ太くなっているし、こういう人はもうね、ふくらはぎが細くなりやすく、太くなりにくいです。なので、こういう人はもちろん鍛えてもいいですし、ただこういう人がやってることを、私こんな感じでやってるけど足首細くなったよとか、ふくらはぎ細くなったよって方を、ふくらはぎの大きい方に伝えてもですね、その人は細くならないんで、同じことをやってもダメです。ということで、まあ、まずね、アキレス腱はどっちにしても柔らかい方がふくらはぎを細くなるんで、まず今からアキレス腱のストレッチをやっていこうと思います。はい、まずですね、しっかり前かがみになってつま先を交互に上げてください。前かがみになってこういう感じでつま先を交互に、まずアキレス腱を伸ばしましょう。これをね、左右歩く感じで10回いきましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、今度はですね、座って足を伸ばして、つま先をしっかり上げて。大体の方がね、前かがみになれなくっても手が届くと思うんで、これでしっかり手前に寄せましょう。ぐーっと、ぐー、ぐー、ぐーっと、しっかり。つま先を反対に行きましょう。つま先しっかり上げて手前に引き寄せる。ぐっ、ぐっと。これしっかりね、伸ばしてください。ぐっといきます。ということで反対いきます。で、今度はできるだけ前かがみになりましょう。足首をしっかり手前に寄せながら前かがみです。できるだけ膝が曲がらないようにしてください。ぐーっといきましょう。ぐーっ。反対いきます。ぐーっといきましょう。よし。で、今度はですね、膝を少し曲げてもらって、まあ、膝がもともと曲がる人はいいんですけども、こういう感じで膝曲げて、つま先をしっかり手前に寄せながら、膝をぐっ、ぐっと伸ばしてください、たまに。こういう感じです。ぐっ、ぐっ、ぐっと伸ばしてください。はい、反対目いきます。手前に寄せながら膝を少し曲げて、膝をパタパタと動かします。これでしっかりね、膝の裏とふくらはぎを伸ばしてください。ぐっ、ぐっ、ぐっ、ぐっと。OK です。はい、今度立ち上がります。今度はしっかりね、前かがみになって、しっかり、右、左と、体重をね、右、左と動かしながら、歩く感じで、つま先をしっかり上げて、膝の裏、ふくらはぎ伸ばしてください。ぐっ、ぐっ。はい、OK です。できればですね、お風呂上がりとかに、高いところに足を乗せて、つま先を手前に寄せて、ぐーっと、前屈をする。両方ですね。例えば、椅子とか、タンスとか、こういうところに、足を乗して、しっかりつま先上げて前屈。ということをやってみてください。はい、お疲れでした。
今みたいにですね、アキレス腱をしっかり伸ばす。ふくらはぎがですね、足首から膝まで半分ぐらいふくらはぎが大きい方はですね、ふくらはぎは鍛えちゃダメです。あとはランニング縄跳び、その辺も控えてください。でしっかり今みたいにアキレス腱を伸ばすことを意識してください。であとですね、もう一つポイントがありまして、ふくらはぎがほとんどの人がね、太いっていう人はふくらはぎは丸いと思うんですけども、細い人はね、ふくらはぎがこういう卵型になってます。で太い人は丸です。でこの丸の場合ですね、ふくらはぎの筋肉の外側をね、いつも使っている状態になります。例えばなんですけども、ちょっと内股になる人、内股で外側重心の場合、こういうね、要は内転筋が弱い人が足が閉じずにちょっと広がってガニ股でね、ちょっと内股になっちゃうんですけども、こういった方はふくらはぎの外側、外側頭というんですけども、ふくらはぎの外側に筋肉がついてしまって、ふくらはぎが要は丸くなってしまいます。でその場合の改善なんですけども、ちょっと変になるんですけども、ちょっとガニ股です。足ちょっとガニ股で内側重心で歩くように意識をしてください。まあ、要はですね、クラシックバレエやってる方とかは、まあ、こういうね、つま先を開いて内側重心でこういうかかとのね、上げ下げをするんですけども、そういうバレエでね、使う筋肉っていうのはふくらはぎの内側と、ふくらはぎの要は内側のね、ふくらはぎを使うので、あの人たちっていうのはふくらはぎが細いです。要は外側頭のふくらはぎを使っちゃうと、ふくらはぎが太くなります、丸になります。なのでしっかりね、ふくらはぎは丸いよ、すねの横の部分が、要はすねの横の部分、この辺がね、ポコッと筋肉ついて持っちゃってるよっていう人は、ちょっとガニ股で内側重心で生活することを意識してください。そうするとですね、ふくらはぎの形が外側の筋肉が削れてですね、こういう卵型の形になってくれますんで、そうなってくるとふくらはぎがね、細くなりやすいです。あとアキレス腱のストレッチ、これプラスすると大体の方がふくらはぎ痩せに成功するんで、よかったら参考にしてみてもらえたらと思います。説明欄もブログ書いてますんで、よかったらご覧ください。チャンネル登録してない方はよかったらよろしくお願いします。勉強になったよって方はグッドボタンとコメント待ってます。今日もご視聴ありがとうございました。